2年後、ニューヨークは奇跡的に全滅を免れ、再び活動を始めていた。だが治安状態は非常に悪く、ビリーとジミーの双子の武道家は道場を開いて住民に護身術を教えていた。そしてある日、謎の武装集団がニューヨークに現れた。次々に住民が殺され、金品が奪われていった。お願いだからやめて。ちょっと検察権の味を試させてもらおうぜ。検察権。手間取ったな。早く帰ろう。マリアンが心配してるぜ、きっと。この部屋の中は